どうも皆さん、こんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。本日もこのちっちゃくて薄い G ラボの薄レレウクレレガズモデルを使いまして、シンプル簡単バージョンではこの初めてウクレレコンサートモデルも使います。このウクレレを使いましていろいろな曲に挑戦していきましょう。さあ本日取り上げる曲はまさに今歌いたい曲いきます。September, Earth, Wind and Fire の世界中で歌って踊ってもう親しまれている名曲中の名曲、ファンキーにソウルフルにディスコチックにやってみましょう。このウクレレでさ、このディスコソングが弾けるなんて夢のようです。体をこう揺らしてですね、体でこうリズムを生み出す、こんな感じをイメージして全開でグルービーに歌っていきましょう。いつものように2バージョンでやっていきます。まず最初は初心者さんに向けた超シンプル簡単バージョンにやるんですけど、1個だけこのコード出てきます。これでも簡単ですからちょっとね頑張ってやってみましょう。 G7 サスボというコードなんですけど、これ後でも解説しますけどね、これ初心者様でも抑えられるコードだと思いますので、ちょっとね練習してやってみてください。で後半はかっこいいバージョンです。かっこいいバージョンはなんつってもあのねリフっていうかね、あの独特なあのメロディーのようなねフレーズを弾きながらリズム、これかっこいいね、ぜひ必見でございます。2バージョン最後までご覧になってください。さあ皆さん音楽を始めましょう。音楽って聞くのも最高ですけど、やる方がもっと最高なんですよ。今ご覧いただいているガズレレ YouTube チャンネルはですね、今まで私音楽やってみたいと思ってるんだけどもう不器用で無理ですとか、私がきっと無理だと思うなみたいな方があっという間にできるガズレレのねプログラムがあるんですよ。このプログラムを見てたらどんな方でもあっという間にすぐにウクレレで音楽できるようになっちゃいます。はい、やってみたいなと思った方は今からこのガズレレのプログラムのリンクをここに貼り付けておきますんで、ここのリンク先に行って上から順番通りに動画を見ながらウクレレ触ってやってみてください。いいですか？ここから始まりますよ。クリック、いってらっしゃい。クリック、いってらっしゃい。そこにはですね、今までガズが取りためてきたこの世の中にあるありとあらゆる音楽ジャンルの曲がこのウクレレ、ちっちゃいウクレレ1本でもめちゃ簡単に弾けるようにしているレッスン動画、すでにね1900曲以上もね多分アップロードされていると思います、ね、皆さんの好きな曲もあると思います。たくさんあるんで、例えば皆さんのやりたい曲とスペースガズレレっていう感じで YouTube 内で検索すると結構出てくると思います。やってみてください。さあそれではやってまいりましょう。 Earth, Wind and Fire の名曲 September、ガズレレ式超シンプル簡単バージョン、ゆっくりとソウルフルにやってみます。 1,2,3,4。 Do you remember?Change my mind, pray
ンドファイアーのセプテンバーガズレレ流シンプル簡単バージョンやってみました。素敵。このシンプル簡単バージョンでも妙にこう思わずこう体が動いちゃうようなそんな感じでねできると最高だなというふうに思いました。でこの G7 サス4というコードどうですか。これ初心者の方でもできると思うんですが、後でちょっとねじっくり解説しますけど、いや見てみてください。まずはですねこれ英語の曲なんでですね、あのこの英語は確かにねちょっとね難しいですよ。このノリをねこのリズムに合わせてこうすごくドライブ感満載にやっぱり歌いたいんですけど、やっぱりねこれはちょっと独特のねニュアンスが、表現するの難しいんですけど、とにかく聞き込んでモノマネとなりきり力ですからね、これがね大事です。調子に乗ってなりきる、これが洋楽の基本です。ガズレレ的にははい、最初はニャーニャーとかもうそういうノリ重視でいいんでやってみてください。そして今のね演奏を聞いていただいて分かったと思うんですけど、ガズレレオリジナルのショートカットアレンジバージョンにさせていただいております。今のバージョンは最初から1番やって2番やってサビをやってもうエンディングのラストの繰り返しみたいなところに入っていっちゃったんですけど、まあ3番というかブリッジパートみたいなところもねもうほぼコード進行を繰り返しなんで、慣れてきたら皆さんご自身でコードを書き出して自分でこうあのそこのパートの英語の歌詞を書き加えてオリジナルの楽譜を作って練習していただくのもいいと思うんですけど、ひとまずは今のガズレレアレンジのショートカットアレンジバージョンに、全てキュッとこうね網羅されてますんで練習スタートしてください。ガズレレの動画には歌詞とコード出てますんでね、練習をスタートしていただいて1個目のゴール設定は今の簡単版と一緒に演奏できたらもうこれはかなりレベル高いですから、の英語だしね、このノリというかこの英語の歌詞をリズムぴったりはめるの難しいですからね、やってみてください。もし一緒にできるようになった方おめでとうございます。次のステップどんどん行きましょう。次のステップは一体何かというと、今度はねガズレレ YouTube を一切見ずに皆さん一人だけで歌ってリズムを生み出して音楽を生み出す、これをやっていただきたいなと思うんですけど、最初から歌詞とコードを覚えるのはまあこれ無理でしょうからね、まずは楽譜的なものを見て何回も何回も楽譜を見てもう自分で練習していって、いずれはもう覚えちゃって大空に向かってこの9月の空に向かってセプテンバーですからね歌ってみたい、こういうのがおすすめなんですけど、ひとまず、楽譜を見て練習していこうということなんですけど、楽譜ってでもどこにあるんですかという感じだと思います。安心してください。今の演奏はですね、はい、見てください。とうとう33冊目になりました。ガーゼのノート33冊目です。33冊目の1曲目を飾るにふさわしい。はい、こんな感じですね。はい、セプテンバー、こんな感じでガズがね、手書きで書いたノート、これを見ながら今演奏していきました。もうびっちり書いてあるんですけど、これもうちょっとしたらこんな風に大きくとして、みんなもこんな風に書いてみたらいいよということでシェアしようと思うんですけど、今ね、めちゃくちゃ便利なサービス、これが始まってます。ガズクラブ。このガズクラブっていうのは一体何かというと、毎月660円のクラブ活動費を頂戴しまして、今日取り上げてセプテンバーを含む、ガズが今まで手書きで書きまくってきた膨大な数のノート楽譜のストックの中から、皆さんが毎月5曲、この曲やってみたい、この曲憧れの曲とかいう感じで選んでいただいて、即座にデジタルデータでお手元にダウンロードして使用していただけると。この楽譜はもちろん全部 YouTube にもう完全連動している楽譜ですからね、すぐに練習スタートしていきましょう。そしてこのねガズクラブは楽譜のダウンロード以外にもめちゃくちゃ盛りだくさんなことやってましてですね、毎月2回、ガズクラブのメンバーだけが参加できる世界中から参加がある大セッション大会ガズ音が行われております。毎月2回ですよ。課題曲を決めて大熱唱、これがめちゃくちゃ楽しいです。あと、ガズクラブの方だけが使えるアプリがあったりとか、あと毎月1回ガズクラブミーティングと称してですね、ガズレレが今どんなことやってるかって裏口のねミーティングをですねみんなにも共有していて、みんなのご意見も聞いたりしているという、なんていうかこう村を作ってる、そんな感覚でございます。あとちょっとガズクラブとは別なんですけど、このガズレレ大学っていうのもやってます。こちらはですね YouTube メンバーシッププログラムというやつで、毎週2回590円で、ライブ配信による講義です。毎週2回なんで1ヶ月にだから何回だろう、8回とか10回とかそのぐらいあると思うんですね。すごくこれ濃厚です。テーマソングを決めて深掘っていく、チャットでやり取りするやつなんですけど、これ YouTube メンバーシッププログラムっていうのはこのね動画をAndroid 携帯かパソコンで見てる人、ここにメンバーになるというボタンがあると思うんですけど、そこから入っていきます。毎月590円です。よろしくお願いします。あとね朝7時半からガズさんラジオ配信しています。ガズラジというラジオ配信なんですけど、スタンド FM というアプリのラジオ局で、毎日365日やってますんで、ぜひ聞いてください。いつでもどこでも無料で聞けるラジオ配信になってますんで、はい、この辺のね今のね、ガズクラブとガズレレ大学とガズラジ、この辺のことは概要欄に全てリンクかかってますんでね、ぜひ見てみてください。さあそれでは楽を見ていきましょう。セプテンバーアースウィンドンファイアー、かっこいいね。プロモーションビデオとか見てください、もうすっごいからすげえかっこいいです。はい、
これイントロなんですけど、ちょっとここ見てもらいたいんですけど、この2ブロック分が ×3 になってます。ここ注意ね。でここね、これさっき言った G7 ザ・ソーっていうコードでこれやったんですけど、これ簡単ですからね、後でちょっと解説しますけど、でここちょっと見てもらうと、今のシンプル簡単は FG7 Em7Am だったんですけど、ちょっとここ下見てみてください。 Fm7 と Em7 と Dm 矢印 Em7 矢印 Am フレーズって書いてあります。今日これがね、かっこいいバージョンでは決め手になるね、今日のキーポイントとなるフレーズがあるんですよ。これ後で解説しますけど、かっこいいバージョンではここ全部このフレーズが入ってきますからね、こんな風に。ちょっとね、ちょっとノートはごちゃごちゃになっちゃったんですけど、ちょっとこれを書いてみました。なんでシンプル簡単バージョンは F と G7 Em7 Am で役で、これは簡単だと思いますけどね。はい、ただし何回も言いますけど、英語の曲なんでね、まあ最初はモノマネで、調子に乗る、これがポイントです。今落としとくので一時停止してちょっと書いてみてください。あとここにタッターって書いてあるの、かっこいいバージョンではこう決めも入れてきますからね。はい、でさっき紹介させてもらったガズクラブで、この今映ってるこのノートそのものをデジタルデータとしてダウンロードしてもらうのめちゃくちゃ有効です。このノートの特徴なんですけど、上に点がついてるでしょ、これ。これ、Do you remember 21st night, September? ここのところでリズムが変わるっていうのがね、これ分かるようになってるんですよ、この点で。これ歌ってみるとすごく分かります。あとこの歌詞の置くタイミング、この位置がちょっとずつずれてるじゃないですか。これでリズムをね、測る、かなり参考になると思いますね。歌詞カードを読んでいるだけではわからない表現がここに出てきます。はい。じゃあ今、ここ映すところで、お時間ある方は、こんな感じで映していってくださいと。この G7 サスポートコードが今日のキーポイントになるんですね。はい。まず1番。OK。はい、じゃあここ、サビですね。サビ。ここ。これがもうね、いいですよね。バリア、ナナナナナナナですね。はい。ここ、サビやってください。かっこいいんですよ、これ。これ、矢印マークはね、ここにも出てきてたシンコペーションというリズムが前に突っ込んでくるよということ、これ後でもしっかり解説していきますけどね。これかっこいいリズムになっております。で、ここちょっと歌詞がさ、二重になってるじゃないですか。これちょっとね、構成があってですね、この、ここの一番下にあるゴールデンドリームスはシャイニーデイってやつは、一番最後の3回目に出てくるときに歌うっていうことなんで、後でちょっと解説しますね、流れを。で、それ以外は全部この上の段を歌います。はい。はい、で、ここもこう、たったった、かっこいいバージョンでこう、決めがあって。で、サビが終わったら、ここの星マークに入ってきます。ここ、パールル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 。これ要は、イントロと同じですね。ここの2ブロック分をかける3回やって、最後 G7 サスポーで、繋いで、で、ここから2番が始まっていくんですけど、ここまたいてます、歌詞がね。はい。My soul, with you って感じで、ここに流れていきますね。こんな感じで2番が始まっていきます。2番はね、要は全く1番と同じ感じのコード進行で、この繰り返しですね、例の。歌詞が変わってきますけど、この2番の方がちょっと歌うのは難しいかもしれませんが、ニュアンスを汲み取ってやってみてください。はい。一時停止で書き出してください、2番。はい、OK ね。そしたらちょっとここから構成の話なんですけど、ここ見てください。サビやって、最後、フェードアウトって書いてあるんですけど、サビを繰り返すんですけど、サビってここですよね。ここ。なりら、だよりメンバー、なりら、なりら。で、繰り返したサビの1回目は、ここ、上の段、never was a cloudy day をやるんですね。そして、またここで、カッコ、ゼファザで、もう1回繰り返す。3回目のサビです。バリア、だれれれれれって。で、最後の3回目の時、ここのさっき言ったゴールデンドリームスの歌詞になって、今度はまたこのサビのコードを繰り返しなんですけど、サビと同じようなメロディーで、パリアリアリオー、パリアリアリオーって繰り返していきます。で、これを繰り返して、だんだんボリュームが小さくなるフェードアウトというやつでね、この原曲の、アルバムのバージョンっぽくね、消えていくという感じで演出してやってみた。これがガズレレアレンジになっております。ぜひ皆さんやってみてください。さあ、どんどんやっていきましょう。ちょっとコードをね、公開していきます。まずね、この赤く囲ってるやつは後半のかっこいいバージョンで出てくる頃のコードなんで、今出てくるのはちょっと場所なくなっちゃってコードネームだけですから言っていきます。C と Am と F と Dm、G7、Em7 のこのね、6個のコードだけで今やったんですよ。これ嬉しいですよね。今映ってる6個のコードはガズレレでは超簡単入門コードのグループのこれです。ガズレレ必須コード。このガズレレ必須コードっていうのは一体何かというと、このちっちゃいウクレレでね、音楽始めたいなと思った方に一番最初に、覚えてもらいたい10個の入門コードがあるんですよ。10個。10個もあるのかと思うかもしれないんですけど、入門コードなんで1個ずつ見たらめちゃ簡単。だけど、いっぺんに10個覚えようと思うと頭ごちゃごちゃになるんで、私が皆さんの頭にスイスイ覚えられちゃう、ものすごいいい動画撮ってます。ここにその動画をね、面白く楽しく覚えるための動画をリンク貼っつけとくんで、この動画見たらね、楽しく覚えられちゃいます。今日は10個のうちその6個が出てくるということで、やりました。おめでとうございます。
ございますということでございます。で、先ほどから何回も出てきているこの G7SUS4 というコード、これはですね、よく出てくる、これ簡単ですから、あの初心者さんもぜひやってみてください。まず入門コードのうちの軸 G7 を押さえてくださいね。こことこことここでしょ、これは皆さん押さえられるはず。小指見て、ここ足すべ、足す、足すべ、足すべ、足したら G7SUS4 です。はい、つまりこうやって押さえてもいいですよ。だから、わかる？小指じゃなくてこういう風に押さえてもいいです。はい、薬指、中指、人差し指、はい、ここここここでもいいし、小指でもいいし、はい、G7 の1弦が3フレットに変わった、これだけですって、これはいけると思います。これじゃないとちょっとこの曲ね、このフレーズがね、ちょっとあのうまく響かないんです。気持ちいいです、これやってみてください。はい、そんなわけで、じゃあここからですね、かっこいいバージョンに入っていこうと思うんですけど、その前にやっぱり何回も言いますけど、こう洋楽を歌う時のポイント、もう改めてもう何回も言っちゃうけど、洋楽を気持ちよくやるまずステップがあってですね、まずはモノマネ、これにつきます。聞いた感じでその調子に乗ってモノマネするわけですよ。それが大事ですね。あの体を揺すってですね、もうバウンドワンチアリメットポイント、もう英語でも何でもない、宇宙語でもいいんで、まずそのノリをこう掴み取る。それであの歌詞の内容を読んでくださいよ。歌詞の内容とか、やっぱプロモーションみたいな世界観とかで、やっぱあの曲のエッセンスをこう、要は調子に乗って、もうあのなんていうの、こう言葉ではないところでまず掴み取って、でやってるうちに、いずれにね、いずれこうワンフレーズずつなんとなく英語っぽく、本当の英語とこうシンクロしていくみたいな流れになるとですね、いいと思います。ガズさんも洋楽はそうやってですね、弾けるようになってきたんで、まず調子に乗るっていうのを忘れてしまうと、もう永遠に洋楽歌えないような気がしますね。はい、参考にしてみてください。じゃあここからかっこいいバージョンの解説入っていくぞと。はい、かっこいいバージョンではね、1個だけコードを追加するんですけど、ちょっとこれ面白いコードですよ。はい、 F メジャー7ということで、この大文字の M はメジャーということでやってますけども、まずこれ3弦と4弦の5フレット、ここをこんな風に押さえるんですよ。こうちょっとね、いい響きでしょ、これを使いたい。でこの時にこの指の押さえ方をおすすめしてます。人差し指じゃなくてね。なぜかというとね、これね、5フレットここまで距離結構あるから、次じゃあ Em7 だとすると、 Em7 の時にこっちに戻んなきゃいけないでしょ。その時にこの人差し指がちょっとあるだけで、かなりね、印象がね近いんですよ。これで押さえちゃうと遠いって感じがするんでね、とにかく今から覚える人はこれをおすすめします。まあもちろんこれでもいいですけどね。はい、とにかくこの響きが素晴らしい F メジャー7というコードを使っていきましょうと。はい、でこれがじゃあリズムの解説いきましょう。リズムの解説、今日出てくるリズムはこちら、ドン8ビートのチャとシンコペーションでございます。このね、8ビートのチャとシンコペーション、今日はこれなかなかね、脳トレ要素はもう激烈高いね、覚悟しておいてください。はい、この2つの弾き方、この弾き方自体は簡単ですよ。ここにリンク貼っておきます。このリンク先は何かというと、ウクレレでできるリズムのいろいろを集めたガゼレレのホームページの1枚で、そこにね、今映ってるこの2つの弾き方の濃厚解説レッスン動画がすでにアップロードされていますので、じっくり見てちょっとまず練習してみてください。これ8ビートのチャというのはガゼレレで超基本になってるこういうやつですからね。みたいなディスコっぽい感じの時は、こう疾走感満載というよりはちょっとゆったりした感じの8ビートのチャがいいと思います。これがまず基本になってますので、これをまずバッチリマスターしてやってください。でこのシンコペーションなんですけど、リズムがね、ズコンと前に飛んでくる、こう突っ込んでくるよということなんですけど、今日はね、そういうフレーズというか、もうリフと言いますね。こういうのはリフっていう概念は、コードというかメロディーというか、とにかくコードとメロディーが混ざったフレーズを弾きながら歌を歌っていくというようなことになると思います。はい、ちょっとこれやってみる。まずね、これ聞いてもらったらね、あーあれあれって感じになると思います。ちょっとやってみますよ。 1,2,3,4。 かっこいいでしょ。これをやりましょう。まず F メジャー7出てきますからね。でダーダーチャ、ここまずシンコペーション Em7、 ダダチャタン、ここまで前半 F メジャー7 Em7 D マイナー、はい、ここまで。その次また矢印でシンコペーション前に突っ込んで Em7 で A マイナー、はい、こんな順番です。だからコードネームで書くとこうなるね。 F メジャー7 F メジャー7 Em7 D マイナーで、またシンコペーションで Em7 で伸ばして Am で伸ばす。はい、ゆっくり、せーの。わかる？ FF Em7 Dm Em7
マイナー、こんな順番ですね。はい。で、これを、やっていくんですけど、テンポはこのぐらいですね。せーの。こんな感じ。これ弾くだけでも最初ちょっと難しいかも。で、チャも入れるところね、ちょっと注目。ダダチャッタチャッタダチャッタ。結構いっぱい入ってるように感じるじゃないですか。よく聞いててくださいね。ゆっくりいきますよ。せーの。ダダチャッタツッタツッタダチャッタンダチャッタンダチャッタツッタチャッタンダチャッタ。この今チャって僕が言ったところを意識するといいと思います。せーの。ダダチャッタ。かなりちょっとね、あの難易度高いフレーズです。確かにこれは。で、カタカナで書くとこんな感じですね。タタタタタツタ感じ。タタタタタタはい。タタタタタタはい。はい。僕の右手よく見てて、ずっとこれストローク変わらないですからね。右手だけ見ててね。せーの。でこれがずっと振り子のようにやるからリズムがキープされるわけですからね。このかっこいいフレーズぜひマスターしてもらいたいんですけど、弾けたって言って喜ぶだけじゃなくて、ここで歌うわけですから、これが悶絶ですよ。ちょっと A メロとかやってみると、いきますよ。 Do you remember the 21st night of September? Love is changing my mind, I am pretty nervous.これはなかなかの脳トレ。脳トレなんだけど、できるようになるとこれかなり気持ちがいいんで。最初はもう宇宙語でいいと思うよ、英語は。Do you remember? まずこれでいい。これでもね、できたらすごいです、マジで。本当にこれね、かなり難しい。で、ここで英語の歌を歌うっていうのはもうね、脳みそ沸騰級でございます。まあでもいずれはできるようになると思うんですよね。このリズムが体に、自分の体にしっかり落とし込めれば、できると思う。時間はかかりますよ。ただしね。はい。そんな感じで、ここが今日メインのね、一番難しいところ。最初にレクチャーしました。シンコペーションのリフですね。F メジャー7と E マイナー7と D マイナーと A マイナーの混ざったフレーズ。これを、なんとか今日はちょっとマスターしていただきたい。はい。何回かちょっと見てやってみてください。で、ちょっと細かい決めなんですけど、これね、見てもらったらわかるんですよね。タッターとか、タッタッタとかいろいろその書いてあるんですよね。なんでこれはね、ニュアンスを感じ取っていただければわかると思うんですけど、ちょっとやってみるとですね、じゃあ1番の A メロの途中のとこかな。Pretender, I'm chasing the crowd away. 次ね、ここ。Our hearts are ringing. 今、タッみたいなので伸ばすとかですね。あとは、そうだね、サビの、1回目のサビが終わった後に、ちょっと決めが入りますね。あの、星マーク、パールルパールルに入るところで、マリエル、ネバーワーズクラリゼー。ここで、タッタッタッ。はい、こうカッティングだね。3連発。今、左手で音止めてるんですよ。こういうのカッティングって言うんですよ。できたらこの、でカッティングで止めたいんだけど、難しかったら3回弾いて右手で止めるでもいいですよ。はい、パリルパリルってなっていきます。ちなみにこの星マークのパリルパリルのところ、このパリルパリル歌いながらこのフレーズ弾くのもね、かなり難しいです。せーの。パリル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 、イエイエイエイ、こんな感じ。だから歌のメロディーラインが変わるだけでも、こっちは変わらないですからね、このフレーズは。ここはね、なかなか面白い。で、2番はあと繰り返しなんで、ここら辺はね、問題ないと思います。そして、あの、シンコペーションなんですけど、あ、サビの中でもずっとこんな感じで出てきますから、ね、サビやってみます。せーの。わかる?あの、後ろのリズムがドーンと前に食い込んでるでしょ ?Dm、ジャーン、G7 アップだったでしょ?ダン、ダーン。リズムがズコンと前に食い込んでるから、この矢印マークでシンコペーションということになっています。なんで今日この辺がキーポイントなんですけど、やっぱりなんつったってもさっきから出てきてこれです。これにつきますよ。
これぜひねマスターしてほしいと思うんだけど、これはまあじっくりいきましょう。焦らずに楽しんで見ながら、これを徐々に体に覚え込ませていくイメージでございます。そしてあと忘れちゃいけないのは、このやっぱ曲の世界観をやっぱりこう、おなんつう、思いを持ってやっぱ歌いたいわけですから、アスウィンド&ファイアのプロモーションビデオとかライブの映像もすごい良かったですね。 YouTube で見たらかっこいいんですよ。で、あとは歌詞の内容、和訳を読んで、なんか曲のね、この思いとこの体揺れるディスコのこうファンキーなリズムをもう全部クッとこうまとめて出せるといいと思うんで、やっぱりね、そういう中身の方もこと、しっかりこう把握しながら、このリズムでちょっとね、奥が深いですけど、時間かけてじっくりやっていきましょう。さあ、それではやっていきましょう。Earth, Wind and Fire の September ガズレレリュー、かっこいいバージョン、ソウルフルにやってみる。 September ガズレレリューかっこいいバージョンやってみました。これはですね、いいですね。これは盛り上がるよね。この曲、まあもう世界中の人とセッションできちゃうわけだし、日本人でもね、これみんな知ってるもん。この曲何かコマーシャルとかなんかいろんなところで流れてるしね。こういうのをこうノリノリでできるようになると本当にね、いいですよ。ぜひ皆さん、このねフレーズが弾けるようになるといいんですけどね。まあ焦らずじっくり楽しみながらやっていきましょう。さあ皆さん、お知らせなんですけど、今ね、2年ぶりにもうイベント開催中なんですよ。もうね、5箇所ライブやるうちの2箇所もう終わって大盛況で、もうね本当大感謝でね、どんどん続くんですよね。9月の9日東京、10月21日大阪、11月2日横浜と。でもね、もうチケットソールドアウトなんです。本当嬉しいんですけどね、はい、またね、次のイベントも企画どんどんしていこうと思うんで、今回参加できなかった方はまたちょっとお待ちください。参加される方めちゃくちゃ楽しんでいきましょう。ちょっとね、参加してくれる方にね、ライブにね来てくださる方お願いがあるんで、以前撮った動画ちょっとこの辺に貼っておくんで、ちょっと見といてください。あとですね、Gラボのですね、YouTube チャンネルがですね、オープンしてますよ。皆さん知ってますか？今ガズさんが初心者の女の子に教えてる企画とか、ぜひ Gラボのね YouTube チャンネルチェックお願いします。概要欄にリンク貼っておくんでね、ぜひ必見ですよ。あ
あとガズさんね、ガズピアノという YouTube チャンネル、鍵盤楽器、超世界一簡単鍵盤楽器もやってるんですよ。これで今度10月に本が出ることが決まってます。このピンク色の本、ハニーさんも先生役で一緒に出てますからね。これただいま大好評で予約受付中、 Amazon で、ガズピアノって検索すると出てくると思うんですよ。内容を確認してぜひともご予約をお願いいたします。そして毎度なんですけど、この紫色の本をはじめとしたリットミュージック社から出てるウクレレの架空の本、絶好調でもうね16万部ぐらいね売り上げあると思いますので、皆さんこれめちゃくちゃ分かりやすい本でね、これ書いて育てる本なんで、ぜひ皆さんチェックの方よろしくお願いします。そしてガズレレではですね、ガズレレのアプリがあります。これはですね、中で楽譜が見れるという画期的なもので、自動スクロール機能とかメトロノーム機能も追加してあってる、すごくいいものなんですけど、これのね書籍版もあったりするんですよ。これガズレレ公式ページにね、すごく詳しく解説が、ガズレシピの解説あるので、ぜひ見てくださいね。あとガズレレではいろんなグッズ売ってます。キャップだとか、このここに挟んでる水引きだとか、はい、ハニー特製のストラップだとか、もうステッカーだとか T シャツとかいろいろありますよ。それもホームページに見るといろいろ載ってますんでね、ぜひぜひチェックの方よろしくお願いします。それでは本日のガズレレ YouTube レッスン、これにて終了です。楽しく音楽しよう。それではね、皆さんバイバイ、さよなら。